コロサイ人への手紙第一章。神の御旨によるキリストイエスの使徒パウロと兄弟テモテから、コロサイにいるキリストにある聖徒たち、忠実な兄弟たちへ。私たちの父なる神から恵みと平安とがあなた方にあるように、私たちはいつもあなた方のために祈り、私たちの主イエスキリストの父なる神に感謝している。これはキリストイエスに対するあなた方の信仰と、すべての聖徒に対して抱いているあなた方の愛とを耳にしたからである。この愛はあなた方のために天に蓄えられている望みに基づくものであり、その望みについてはあなた方はすでにあなた方のところまで伝えられた福音の真理の言葉によって聞いている。そしてこの福音は世界中至るところでそうであるように、あなた方のところでもこれを聞いて神の恵みを知ったとき以来、実を結んで成長しているのである。あなた方はこの福音を私たちと同じしもべである愛するエパフラスから学んだのであった。彼はあなた方のためのキリストの忠実な奉仕者であって、あなた方が御霊によって抱いている愛を私たちに知らせてくれたのである。そういうわけで、これらのことを耳にして以来、私たちも絶えずあなた方のために祈り求めているのは、あなた方があらゆる霊的な知恵と理解力とをもって神の御旨を深く知り、主の御心にかなった生活をして真に主を喜ばせ、あらゆる良い技を行って実を結び、神を知る知識をいよいよ増し加えるに至ることである。さらにまた祈るのは、あなた方が神の栄光の勢いに従って賜るすべての力によって強くされ、何事も喜んで耐えかつ忍び、光のうちにある聖徒たちの特権に預かるに足るものとならせてくださった父なる神に感謝することである。神は私たちを闇の力から救い出して、その愛する御子の支配下に移してくださった。私たちはこの御子によって贖い、すなわち罪の許しを受けているのである。御子は見えない神の形であって、すべての作られたものに先立って生まれた方である。万物は天にあるものも地にあるものも、見えるものも見えないものも、位も主権も支配も権威も、皆御子にあって作られたからである。これら一切のものは御子によって作られ、御子のために作られたのである。彼は万物よりも先にあり、万物は彼にあって成り立っている。そして自らは、その体なる教会の頭である。彼は初めのものであり、死人の中から最初に生まれた方である。それはご自身がすべてのことにおいて第一のものとなるためである。神は御旨によって御子のうちにすべての満ち満ちた徳を宿らせ、そしてその十字架の血によって平和を作り、万物、すなわち地にあるもの、天にあるものを、ことごとく彼によってご自分と和解させてくださったのである。あなた方もかつては悪い行いをして神から離れ、心の中で神に敵対していた。しかし今では、御子はその肉の体により、その死を通してあなた方を神と和解させ、あなた方を聖なる傷のない、責められるところのないものとして、見舞いに立たせてくださったのである。ただし、あなた方は揺るぐことがなく、しっかりと信仰に踏みとどまり、すでに聞いている福音の望みから移りゆくことのないようにすべきである。この福音は、天の下にあるすべての作られたものに対して述べ伝えられたものであって、それにこのパウロが奉仕しているのである。今、私は、あなた方のための苦難を喜んで受けており、キリストの体なる教会のために、キリストの苦しみのなお足りないところを私の肉体をもって補っている。私は神の言葉を告げ広める務めをあなた方のために神から与えられているが、そのために教会に奉仕するものになっているのである。その言葉の奥義は、世々にわたってこの世から隠されていたが、今や神の聖徒たちに明らかにされたのである。神は彼らに、異邦人の置くべきこの奥義が、いかに栄光に富んだものであるかを知らせようとされたのである。この奥義は、あなた方のうちにいますキリストであり、
栄光の望みである。私たちはこのキリストを述べ伝え、知恵を尽くしてすべての人を訓戒し、またすべての人を教えている。それは彼らがキリストにあって全き者として立つようになるためである。私はこのために、私のうちに力強く働いておられる方の力により、苦闘しながら努力しているのである。コロサイ人への手紙、第2章。私があなた方とラオデキアにいる人たちのため、また直接にはまだ会ったことのない人々のために、どんなに苦闘しているか分かってもらいたい。それは彼らが心を励まされ、愛によって結び合わされ、豊かな理解力を十分に与えられ、神の奥義なるキリストを知るに至るためである。キリストのうちには、知恵と知識との宝が一切隠されている。私がこう言うのは、あなた方が誰にも巧みな言葉で迷わされることのないためである。たとえ私は肉体においては離れていても、霊においてはあなた方と一緒にいて、あなた方の秩序正しい様子と、キリストに対するあなた方の強固な信仰等を見て喜んでいる。このように、あなた方は主キリストイエスを受け入れたのだから、彼にあって歩きなさい。また彼に根ざし、彼にあって立てられ、そして教えられたように信仰が確立されて、溢れるばかり感謝しなさい。あなた方は虚しい騙し事の哲学で人の虜にされないように気をつけなさい。それはキリストに従わず、世の諸々の霊力に従う人間の言い伝えに基づくものに過ぎない。キリストにこそ、満ち満ちている一切の神の徳が、形をとって宿っており、そしてあなた方はキリストにあって、それに満たされているのである。彼はすべての支配と権威との頭であり、あなた方はまた彼にあって、手によらない割礼、すなわちキリストの割礼を受けて、肉の体を脱ぎ捨てたのである。あなた方はバプテスマを受けて彼と共に葬られ、同時に彼を死人の中から蘇らせた神の力を信じる信仰によって彼と共に蘇らされたのである。あなた方は先には罪の中にあり、かつ肉の割礼がないままで死んでいたものであるが、神はあなた方をキリストと共に生かし、私たちの一切の罪を許してくださった。神は私たちを責めて不利に陥れる証書を、その規定もろとも塗り消し、これを取り除いて十字架につけてしまわれた。そして諸々の支配と権威との武装を解除し、キリストにあって凱旋し、彼らをその行列に加えて晒し者とされたのである。だからあなた方は食物と飲み物とにつき、あるいは祭りや新月や安息日などについて、誰にも批評されてはならない。これらは来るべきものの影であって、その本体はキリストにある。あなた方は、わざとらしい謙遜と天使礼拝とに溺れている人々から、いろいろと悪評されてはならない。彼らは幻を見たことを重んじ、肉の思いによっていたずらに誇るだけで、キリストなる頭にしっかりとつくことをしない。この頭から出て、体全体は節と節、筋と筋とによって強められ、結び合わされ、神に育てられて成長していくのである。もしあなた方が、キリストと共に死んで、世の諸々の霊力から離れたのなら、なぜなおこの世に生きているもののように、触るな、味わうな、触れるな、などという規定に縛られているのか。これらは皆使えば尽きてしまうもの、人間の規定や教えによっているものである。これらのことは、独りよがりの礼拝と、わざとらしい謙遜と、体の苦行とを伴うので、知恵のある仕業らしく見えるが、実は欲しいままな肉欲を防ぐのに、何の役にも立つものではない。コロサイ人への手紙、第3章。このように、あなた方は、キリストと共に蘇らされたのだから、上にあるものを求めなさい。そこではキリストが、神の右に座しておられるのである。あなた方は、上にあるものを思うべきであって、地上のものに心を惹かれてはならない。
あなた方はすでに死んだものであって、あなた方の命はキリストと共に神のうちに隠されているのである。私たちの命なるキリストが現れる時には、あなた方もキリストと共に栄光のうちに現れるであろう。だから地上の死体、すなわち不貧困、汚れ、情欲、悪欲、また貪欲を殺してしまいなさい。貪欲は偶像礼拝に他ならない。これらのことのために神の怒りが下るのである。あなた方も以前これらのうちに日を過ごしていた時には、これらのことをして歩いていた。しかし今はこれら一切のことを捨て、怒り、憤り、悪意、そしり、口から出る恥ずべき言葉を捨ててしまいなさい。互いに嘘を言ってはならない。あなた方は古き人をその行いと一緒に脱ぎ捨て、作り主の形に従って新しくされ、真の知識に至る新しき人を着たのである。そこにはもはやギリシャ人とユダヤ人、割礼と無割礼、未開の人、スクテア人、奴隷、自由人の差別はない。キリストがすべてであり、すべてのもののうちにいますのである。だからあなた方は神に選ばれたもの、聖なる愛されているものであるから、憐れみの心、慈愛、謙遜、柔和、寛容を身につけなさい。互いに忍び合い、もし互いに責むべきことがあれば、許し合いなさい。主もあなた方を許してくださったのだから、そのようにあなた方も許し合いなさい。これら一切のものの上に愛を加えなさい。愛はすべてを完全に結ぶ帯である。キリストの平和があなた方の心を支配するようにしなさい。あなた方が召されて一体となったのはこのためでもある。いつも感謝していなさい。キリストの言葉をあなた方のうちに豊かに宿らせなさい。そして知恵を尽くして互いに教え、また訓戒し、詩と賛美と霊の歌とによって感謝して心から神を褒めたたえなさい。そしてあなたのすることはすべて、言葉によると技によると問わず、一切主イエスの名によってなし、彼によって父なる神に感謝しなさい。妻たる者よ、夫に仕えなさい。それが主にある者にふさわしいことである。夫たる者よ、妻を愛しなさい。辛く当たってはいけない。子たる者よ、何事についても良心に従いなさい。これが主に喜ばれることである。父たる者よ、子供を苛立たせてはいけない。心がいじけるかもしれないから。しもべたる者よ、何事についても肉による主人に従いなさい。人にへつらおうとして目先だけの務めをするのではなく、真心を込めて主を恐れつつ従いなさい。何をするにも人に対してではなく、主に対してするように心から働きなさい。あなた方が知っている通り、あなた方は御国を継ぐことを報いとして主から受けるであろう。あなた方は主キリストに仕えているのである。不正を行う者は自分の行った不正に対して報いを受けるであろう。それには差別扱いはない。テサロニケ人への第一の手紙、第一章。パウロとシルワノとテモテから、父なる神と主イエス・キリストとにあるテサロニケ人たちの教会へ、恵みと平安とがあなた方にあるように。私たちは祈りの時にあなた方を覚え、あなた方一同のことをいつも神に感謝し、あなた方の信仰の働きと愛のロークと、私たちの主イエス・キリストに対する望みの忍耐とを、私たちの父なる神の御前に絶えず思い起こしている。神に愛されている兄弟たちよ、私たちはあなた方が神に選ばれていることを知っている。なぜなら、私たちの福音があなた方に伝えられたとき、それは言葉だけによらず、力と聖霊と強い確信とによったからである。私たちがあなた方の間でみんなのためにどんなことをしたか、あなた方の知っている通りである。そしてあなた方は多くの患難の中で、聖霊による喜びをもって御言葉を受け入れ、
私たちと使徒に習うものとなり、こうしてマケドニアとアカヤとにいる信者全体の模範になった。すなわち、主の言葉はあなた方から出て、ただマケドニアとアカヤとに響き渡っているばかりではなく、至るところで神に対するあなた方の信仰のことが言い広められたので、これについては何も述べる必要はないほどである。私たちがどんなにしてあなた方のところに入っていったか、またあなた方がどんなにして偶像を捨てて神に立ち返り、生ける誠の神に仕えるようになり、そして死人の中から蘇った神の御子、すなわち私たちを来るべき怒りから救い出してくださるイエスが、天から下って来られるのを待つようになったかを、彼ら自身が言い広めているのである。テサロニケ人への第一の手紙。第二章。兄弟たちよ、あなた方自身が知っている通り、私たちがあなた方のところに入っていったことは無駄ではなかった。それどころか、あなた方が知っているように、私たちは先にピリピで苦しめられ、恥ずかしめられたにもかかわらず、私たちの神に勇気を与えられて、激しい苦闘のうちに神の福音をあなた方に語ったのである。一体私たちの宣教は、迷いや汚れた心から出たものでもなく、騙し事でもない。かえって私たちは神の信任を受けて福音を託されたので、人間に喜ばれるためではなく、私たちの心を見分ける、神に喜ばれるように、福音を語るのである。私たちはあなた方が知っているように、決してへつらいの言葉を用いたこともなく、口実を設けてむさぼったこともない。それは神が証ししてくださる。また私たちはキリストの使徒として重んじられることができたのであるが、あなた方からにもせよ、他の人々からにもせよ、人間からの栄誉を求めることはしなかった。むしろあなた方の間で、ちょうど母がその子供を育てるように優しく振る舞った。このようにあなた方を親しく思っていたので、ただ神の福音ばかりではなく、自分の命までもあなた方に与えたいと願ったほどにあなた方を愛したのである。兄弟たちよ、あなた方は私たちの労苦と努力とを記憶していることであろう。すなわち、あなた方の誰にも負担をかけまいと思って、日夜働きながら、あなた方に神の福音を述べ伝えた。あなた方も証しし、神も証ししてくださるように、私たちはあなた方信者の前で、信心深く、正しく、責められるところがないように生活をしたのである。そしてあなた方も知っている通り、父がその子に対してするように、あなた方一人一人に対して、御国とその栄光とに召してくださった、神の御心にかなって歩くようにと、進め、励まし、また諭したのである。これらのことを考えて、私たちがまた絶えず神に感謝しているのは、あなた方が私たちの説いた神の言葉を聞いたときに、それを人間の言葉としてではなく、神の言葉として、事実その通りであるが、受け入れてくれたことである。そして、この神の言葉は、信じるあなた方のうちに働いているのである。兄弟たちよ、あなた方はユダヤのキリストイエスにある神の諸教会に習うものとなった。すなわち、彼らがユダヤ人たちから苦しめられたと同じように、あなた方もまた同国人から苦しめられた。ユダヤ人たちは主イエスと預言者たちとを殺し、私たちを迫害し、神を喜ばせず、すべての人に逆らい、私たちが異邦人に救いの言葉を語るのを妨げて、絶えず自分の罪を満たしている。そこで神の怒りは最も激しく彼らに望むに至ったのである。兄弟たちよ、私たちはしばらくの間、あなた方から引き離されていたので、心においてではなく、体だけではあるが、なおさらあなた方の顔を見たいと切に恋願った。だから私たちは、あなた方のところに行こうとした。ことにこのパウロは一切ならず行こうとしたのである。それなのに私たちはサタンに妨げられた。実際私たちの主イエスの来臨にあたって私たちの望みと喜びと誇りの冠となるべきものはあなた方を他にして誰があるだろうか。
あなた方こそ実に私たちの誉れであり、喜びである。テサロニケ人への第一の手紙、第三章。そこで私たちはこれ以上耐えられなくなって、私たちだけがアテネに留まることに定め、私たちの兄弟でキリストの福音における神の道路者テモテを使わした。それはあなた方の信仰を強め、このような困難の中にあって、動揺する者が一人もないように励ますためであった。あなた方の知っている通り、私たちは困難に遭うように定められているのである。そしてあなた方のところにいたとき、私たちがやがて困難に遭うことをあらかじめ言っておいたが、あなた方の知っているように、今その通りになったのである。そこで私はこれ以上耐えられなくなって、もしや試みる者があなた方を試み、そのために私たちの労苦が無駄になりはしないかと気遣って、あなた方の信仰を知るために彼を使わしたのである。ところが今テモテがあなた方のところから私たちのもとに帰ってきて、あなた方の信仰と愛とについて知らせ、またあなた方がいつも私たちのことを覚え、私たちがあなた方に会いたく思っていると同じように、私たちにしきりに会いたがっているという吉報をもたらした。兄弟たちよ、それによって私たちはあらゆる苦難と困難との中にありながら、あなた方の信仰によって慰められた。なぜなら、あなた方が主にあって固く立ってくれるなら、私たちは今生きることになるからである。本当に私たちの神の御前で、あなた方のことで喜ぶ大きな喜びのために、どんな感謝を神に捧げたらよいだろうか。私たちはあなた方の顔を見、あなた方の信仰の足りないところを補いたいと、日夜しきりに願っているのである。どうか私たちの父なる神ご自身と、私たちの主イエスとが、あなた方のところへ行く道を私たちに開いてくださるように。どうか主があなた方相互の愛と、すべての人に対する愛とを、私たちがあなた方を愛する愛と同じように増し加えて豊かにしてくださるように。そしてどうか私たちの主イエスが、そのすべての聖なる者と共に来られるとき、神の御前にあなた方の心を強め、清く責められるところのないものにしてくださるように。テサロニケ人への第一の手紙、第四章。最後に兄弟たちよ、私たちは主イエスにあってあなた方に願い、かつ進める。あなた方がどのように歩いて神を喜ばすべきかを、私たちから学んだように、また今歩いている通りに、ますます歩き続けなさい。私たちがどういう教えを主イエスによって与えたか、あなた方はよく知っている。神の御心は、あなた方が清くなることである。すなわち、不貧乏を慎み、各自気をつけて自分の体を清く尊く保ち、神を知らない邦人のように、情欲を欲しいままにせず、またこのようなことで兄弟を踏みつけたり、騙したりしてはならない。前にもあなた方に厳しく警告しておいたように、主はこれらすべてのことについて報いをなさるからである。神が私たちを召されたのは、汚れたことをするためではなく、清くなるためである。こういうわけであるから、これらの警告を拒む者は、人を拒むのではなく、聖霊をあなた方の心に賜る神を拒むのである。兄弟愛については、今更書き送る必要はない。あなた方は、互いに愛し合うように、神に直接教えられており、また、事実、マケドニア全土にいるすべての兄弟に対して、それを実行しているのだから。しかし、兄弟たちを、あなた方に勧める。ますます、そうしてほしい。そして、あなた方に命じておいたように、努めて落ち着いた生活をし、自分の仕事に身を入れ、手ずから働きなさい。そうすれば外部の人々に対して品位を保ち、また誰の世話にもならずに生活できるであろう。兄弟たちよ、眠っている人々については無知でいてもらいたくない。望みを持たない他の人々のようにあなた方が悲しむことのないためである。私たちが信じているように、
イエスが死んで復活されたからには、同様に神はイエスにあって眠っている人々をもイエスと一緒に導き出してくださるであろう。私たちは主の言葉によって言うが、生きながらえて主の来臨の時まで残る私たちが、眠った人々より先になることは決してないであろう。すなわち主ご自身が、天使の頭の声と神のラッパの鳴り響くうちに、合図の声で天から下って来られる。その時、キリストにあって死んだ人々が、まず最初によみがえり、それから生き残っている私たちが、彼らと共に雲に包まれて引き上げられ、空中で主に会い、こうしていつも主と共にいるであろう。だからあなた方は、これらの言葉をもって互いに慰め合いなさい。テサロニケ人への第一の手紙、第五章。兄弟たちよ、その時期と場合とについては書き送る必要はない。あなた方自身がよく知っている通り、死の日は盗人が夜来るように来る。人々が平和だ、無事だと言っているその矢先に、ちょうど妊婦に産みの苦しみが望むように、突如として滅びが彼らを襲ってくる。そしてそれから逃れることは決してできない。しかし兄弟たちよ、あなた方は暗闇の中にいないのだから、その日が盗人のようにあなた方を不意に襲うことはないであろう。あなた方は皆光の子であり、昼の子なのである。私たちは夜のものでも闇のものでもない。だから他の人々のように眠っていないで目を覚まして慎んでいよう。眠る者は夜眠り、酔う者は夜酔うのである。しかし私たちは昼のものなのだから、信仰と愛との胸当てを身につけ、救いの望みの兜をかぶって慎んでいよう。神は私たちを怒りに合わせるように定められたのではなく、私たちの主イエス・キリストによって救いを得るように定められたのである。キリストが私たちのために死なれたのは、覚めていても眠っていても私たちが主と共に生きるためである。だからあなた方は今しているように、互いに慰め合い、相互の徳を高めなさい。兄弟たちよ、私たちはお願いする。どうかあなた方の間で老し、主にあってあなた方を指導し、かつ訓戒している人々を重んじ、彼らの働きをもって特に愛し敬いなさい。互いに平和に過ごしなさい。兄弟たちをあなた方にお勧めする。怠惰な者を戒め、小心な者を励まし、弱い者を助け、すべての人に対して寛容でありなさい。誰も悪をもって悪に報いないように心がけ、お互いに、またみんなに対して、いつも善を追い求めなさい。いつも喜んでいなさい。絶えず祈りなさい。すべてのことについて感謝しなさい。これがキリストイエスにあって、神があなた方に求めておられることである。御霊を消してはいけない。予言を軽んじてはならない。すべてのものを識別して、良いものを守り、あらゆる種類の悪から遠ざかりなさい。どうか平和の神ご自身があなた方を全く清めてくださるように、またあなた方の霊と心と体とを完全に守って、私たちの主イエス・キリストの来臨の時に、責められるところのないものにしてくださるように、あなた方を召された方は真実であられるから、このことをしてくださるであろう。兄弟たちよ、私たちのためにも祈ってほしい。すべての兄弟たちに、清い接吻を持ってよろしく伝えてほしい。私は主によって命じる。この手紙をみんなの兄弟に読み聞かせなさい。私たちの主イエス・キリストの恵みがあなた方と共にあるように。